くしゃみを合図みたいにして、静かな部屋がふっと揺れた。思わず出た、くし、が、少し情けない音で響く。その瞬間、横から小さな笑い声。にえ、それ、昔から全然変わらないよね。言われてみれば、確かにずっとこの音だ。初めてデートした日も、風をもらった冬も、思い出の隅々で鳴っている。気づけば、何年も隣で聞いてくれていた人がいる。大きな出来事なんて何もない夜なのに、心がじんわり温かくなる。当たり前みたいな音が、こんなに愛おしいなんて。